皆さんこんにちは。一つのプラモデルを3つの動画に分け、完成までを収録しているプラモの時間。いつもご覧いただきありがとうございます。今回は外装パーツの塗装からデカールの貼り付けまでを収録しましたので、よろしければご覧ください。まずは外装パーツの塗装から行ってまいります。DT125 の82年モデルに当時用意されていたカラーはホワイトとレッド、83年モデルにはブルーが加わったりするなど、メインカラーとしては3色が用意されていたようです。今回はこの中から父親が乗っていたレッドをチョイスし、塗装を行っていきます。塗装の順番としてはパート1にて、下地にガイアノーツのパステルピンクを塗装した上で、クレオスのプリピアスレッドを本塗装としました。塗装の工程としてはそれぞれ3工程で、1工程目は各曲線や角と呼ばれる部分を中心に、2工程目は広い面積の部分、3工程目は全体をムラがなくなるように塗装をしていきます。次にエアブラシを使用した塗り分けを行います。塗装工程の順番としては、エンジンパーツなどメタリックカラーを使用するパーツの下地、艶消しブラックで塗装するパーツなどをまとめてエボブラックで塗装、次に各メタリック系の塗料、最後にそれ以外のカラーとなります。またメタリック系の塗装工程では、素材の違いを演出するため、キャブレターにはフラットアルミを吹き付け、キックペダルやクラッチペダルなどにはスーパーアイアン2を、フロントフォークの一部やスイングアーム、サスペンションにはスーパーステンレス2を吹き付けました。フレームやサイドのエンジンカバー類にはピュアブラック、前後フェンダー類にはアルティメットホワイトを塗装、そして最後にテールランプやウインカーパーツをそれぞれクリアオレンジとクリアレッドで塗り分け、これでエアブラシを使用した塗り分けが完了です。続いては今回のメインテーマとしているホイールのスポーク張り替えです。直近では長谷川の DT1 を製作した際にもスポーク張り替えをしたのですが、その時はニップルを生かし張り替えを行いました。それらを踏まえ、今回はニップルも交換しつつスポークの張り替えを行っていきます。張り替え工程としては、まずスポークがモールドされているハブ部分を紙やすりで削り取り、スポークの位置や角度がわかるよう印をつけ、0.4 ミリのピンバイスで穴を開けていきます。続いてスポークを連番で6本ほどニップル部も含めてカットし、ニップル部分をヤスリで鳴らした後、1ミリのピンバイスで穴を開けていきます。次に 0.3 ミリのアルミ線を適当な長さでカットし、先端を L 字に曲げておき、ニップルの再生として内径 0.4 ミリ、直径 0.8 ミリのアルミパイプを適当な長さでカットしたら、カットしておいたアルミ線を通します。そしたら印をつけた角度で裏面、表面と順に取り付け、これを繰り返し張り替えていきました。次に筆を使用した塗り分けとなります。あらかじめエアブラシを使用し塗り分けていたパーツたちに筆を使用し様々な色を入れ、よりリアルになるよう仕上げていく工程、しっかり実写写真と見比べながら塗り分けを行っていきます。まずはスプロケットやクランクシャフト、ハンドルのスイッチ部分、各ボルト類にクリアパーツの透け防止としてエナメルシルバーで塗装、
各ボルト類は細かい部分ですので、爪楊枝の先端を使用し、色を入れていきました。次にキックペダルなどですが、こちらはセミグロスブラックでは味気ないと思い、ブラックメタリックを塗装。ハンドルのボタン類にはブラックを入れ、メーターのランプには説明書指定通りの各クリアカラーを爪楊枝で入れていきました。バッテリー部分にはシルバー下地からのレーシングホワイトを、反射板にはシルバー下地からのクリアレッドを重ねて塗装。キャブは少し汚したかったので墨入れ塗料を入れておきました。リザーブタンクはクリアブラウンとクリアグリーンを塗装した後、エアブラシでフラットホワイトを重ねておきました。続いてエンジンの組み立てです。塗装を終えたパーツたちを組み上げていくのみで、説明書通りに組み立てを行いました。まずはエンジンにシリンダーカバーを、エンジンサイドにはサイドカバーを接着。次にケーブルの再現として付属しているビニールパイプを指定の長さでカット。パイプは組み付けやすいように爪楊枝で先端を広げておきます。カットしたパイプをキャブやプラグに取り付け、そのままエンジンとキャブは接着。フレームにはオイルタンク、エンジン、エアクリーナーの順で取り付けを行い、組み立てが完了です。次にリア周りの組み立てです。まずはサスペンションから。キット付属のスプリングレスト、味気なかったのでイエローに塗装済みです。ショックアブソーバーにスプリングを入れ、固定パーツを差し込み、組み立て完了。そしてフレームの方にはリアフェンダーを取り付けです。フレームリアの R がついた部分にしっかりフェンダーをはめ込み接着していきます。次にサスペンションをフレームの真ん中に通した後、スイングアームをフレームにネジで固定。最後にリアフェンダーの残りを取り付け、リア周りの組み立てが完了です。最後にデカールの貼り付けとなります。まずキット付属のデカールですが、かれこれ40年以上前の代物ですので当然使い物にはならず、リキッドデカールフィルムで再生していきます。付属デカールの上からリキッドデカールフィルムを筆で塗布し、しっかり乾燥させます。このリキッドデカールフィルムのイメージとしては、デカールの上から塗布した箇所に極薄のフィルムが1枚貼られるような感覚なので、使用したい箇所はしっかりカットし貼り付けていくことになります。今回は付属デカールからはシートとタンクとフロントカウルのヤマハ部分とメーターデカールを使用。タンクの DT の箇所はホワイトデカールで自作したもの、サイドカバーの125はクリアデカールで自作したものを使用していきます。ホワイトデカールで自作した DT の箇所は文字外側をしっかりカットし、余計なホワイト部分は削除していきました。シートはヤマハを貼り付けた後、クレオスのスムースクリア艶消しを吹き付け保護。メーターボックスはデカールを貼り付けた後、クリアパーツのカバーを取り付け完了です。今回はここまで。次回は完成までをお届けする予定です。ご視聴いただきありがとうございました。